野村くんいちがナビゲート TUDA Traveling Without Moving。 今夜最後のお便りを、2つ読みたいと思います。まず1通目、ラジオネームにわかあめさん。野村さんこんばんは。旅の話ですが、20代半ばに男3人でシンガポール、マレーシア、タイ、インドと行く予定の旅で、マレーシアからタイへの移動途中でお金を盗まれ、私だけタイで帰国しました。私以外の2人はインドまで行き、たくさんのエピソードを聞かせてくれました。それから一度は行ってみたいと思いながら、20年ほどの月日が流れていましたが、4年前に結婚した妻と一昨年ようやくインドに行くことができました。性むき出しの人間が街中にあふれ、すごいパワーを感じることができ、刺激的で、また近いうちに訪れたいと思っていましたが、昨年長男が生まれ、当分海外旅行は難しくなりそうです。そんな私ですが、このお便りを書いている10月11日50歳の誕生日を迎えました。リクエストですが、節目を迎える私と最愛の家族に野村さんセレクトでお願いします、というメッセージをいただいたんですが、もう一人、ラジオネームドリーミーさん。野村さんこんばんは。いつも夫婦で楽しく聞いています。今日は主人の50歳の誕生日です。私たち夫婦は6年前にひょんな出会いから交際結婚に至り、昨年は息子が生まれ、時々くだらない喧嘩をしつつも毎日楽しく過ごしています。今日はあいにく主人は仕事ですが、帰宅したら子供を寝かしつけた後、二人でラジオを聞きながら乾杯したいと思います。昨晩も今日の誕生日がこの番組のオンエア日と重なるということを嬉しそうに話してくれた野村さんファンの主人に向けて、誕生日お祝いの一曲を野村さんセレクトでお願いします。つまりご夫婦から別々に同じ日にメールをいただいてるんですが、ごちそうさまとしか言えないぐらい素敵なご夫婦ですね。本当に家族になるっていうのは、偶然が偶然を呼ぶっていうか、何なんでしょうね。人間結婚するまでに何人か別の方と付き合ったりする人が多いと思うんですけど、今って。それでもどんなに好きでも別れる人は別れますし、結婚するときは結婚して、子供ができる人は子供ができたりもしますし、そうやって時間を重ねていくっていうのは、共によく考えると不思議というか、ものすごい偶然というかミラクルなんだなと思います。というわけで、にわかあめさんの誕生日50歳、そして奥様のドリーミーさんは随分お若い方のようですので、出会ってからの6年よりどんどんその前に旦那さんが過ごした時間以上を過ごしたいという、お願いが叶いますように、こんな曲をかけたいと思います。 Jay-Z で Young Forever。